人って死んじゃうんだね。みーちゃんはね、レナが引っ越してきた時初めて声をかけてくれた子なんだよ。引っ越してくる前の学校でいろいろあってね。あの頃レナはちょっと辛かったんだよね、精神的に。一からやり直そうと思ってこっちに来たのに、前に住んでいた町と全然違うからどうしていいのかわからなかった。不安でいっぱいの中、初めて学校へ行ってね、みーちゃんに会ったの。初めてレナに声をかけてくれたのは、みーちゃんだった。レナって言うんだ。いい名前だね。困ったことがあるなら何でも言いなよ。この村では隠し事なんかしてもすぐにバレちゃうんだから。そんな不安そうな顔しなくても大丈夫だよ。あたしに任せときなって。レナは家族のことでちょっと悩んでたんだけど、そんな悩み事打ち明ける必要なんて全くなかった。レナの家族について悪い噂を流そうとする人もいたみたいなんだけど、みーちゃんが、そういうのは全部、レナの耳に入らないようにしてくれたみたい。毎日一緒に学校に行って、リカちゃんやサトコちゃんや、他のお友達の仲間に入れてくれて、みーちゃんと一緒にいると、レナの悩み事なんて、すごくちっぽけなことに思えてくる。レナに、ここで両足でしっかり立って生きていく勇気をくれたんだよ。みーちゃんは、あんなに優しかったのに、あんなに頼りになる仲間だったのに。ねえケイチ君、どうしてこんなことになっちゃったんだろうね。何が間違ってたんだろうね。どこで歯車が狂っちゃったんだろう。レナは何を間違えたんだろう。どうしてだろうね。どうしてだろうね。ね、ケイチ君。ケイチ君。
ケイチ君、大丈夫？顔色が悪いみたいだよ。そろそろ帰ろうか。ああ。間違いとか、そんなんじゃないんだと思う。これが、ミオンの運命だったんだ。運命？こんな死に方が、ミーちゃんの運命だったんだ。帰ろうか。うん。どうしたの、ケイチ君。ぼんやりしてるみたいだよ。元気出してほしいな。俺は元気だぞ。君が元気ならよかった。元気じゃないとレナも悲しくなっちゃうしね。俺が元気だとどうなるんだ。元気ならいいと思うな。思うな。
みーちゃんをここに残しておくわけにはいかないよね。どこに持ってくんだよ。みーちゃんをさとこちゃんとしーちゃんの近くで眠らせてあげようよ。そうだな。みんなと一緒の方がミオも安心するよな。どこに置いてあったっけな。ケイチ君、お茶とか飲むかな。え、別にいらないけど。いらないんだ。せっかくお茶でも入れてあげようと思ったのにな。いらないんだ。レナのこと、ひょっとして信用してないのかな。
なんだよ。レナを信じないで誰を信じろって言うんだよ。そうだよね。レナもケイチ君のこと信じてるよ。絶対に何があってもね。見つけたんだよ、リアカ。埋もれててわからなかったけど、ほら。そう。じゃあ行こうか。俺が引いてやるよ。あ、いいよ。レナ一人で大丈夫だから。兄ちゃんを乗っけたら、ケイチ君にも手伝ってもらおうかな。はう。ケイチ君、どうしたの？怖い顔してるけど、何か考え事かな？気のせいだろ。行こう。後ろを押してやるよ。ああ、ケイチ君。そんなに押したら向きが曲がっちゃうよ。リアカーって何も乗ってないのに結構重いよね。疲れてるから余計そう感じるんじゃないのか。レナ、無理するなよ。大丈夫か？リアカー引くの、いつでも代わってやるぜ。大丈夫だよ。今日のケイチ君、とびきり優しいかも。はう、
それじゃあ甘えていいのかな、かな。甘え方にもよるな。ケイチ君の意地悪。はあ。行こうぜ。今度は俺が引くよ。レナ、後ろを押してくれ。うん、わかった。押すよ。ケイちゃん、バッカじゃないの？そんなの信頼関係なんて言うわけないじゃん。友達でも何でもないよ。
でも安心しな。おじさんはケイちゃんのこと応援してるからさ。私はケイちゃんの友達だよ。絶対に。ね。ケイちゃん、頑張って。ケイちゃん、頑張れ。ケイちゃん、しっかり。平気だよ、ケイチ君。あ、これ？昨日ここに来た時に見つけて、持って帰っておいたの。窓のことは気にしないでも平気だよ。レナにいい考えがあるから。ここに川の字に寝かせてあげようよ。ああ、そうだな。どうしたのかな、圭一君。あ、いや。俺、ミオンを取ってくるよ。
おかえり。ずいぶん遅かったね。ああ、重くて手間取っちゃってさ。おやすみ。もう楽にしていいんだぞ。レナ？ああ、これ？焼くの、この家ごと。だって、みんなをこのまま置き去らしにできないでしょ？あ、うん。それもそうだな。それはね、全部圭一君のせいなんだよ。レナだって圭一君みたいに甘っちょろい涙を流しながらみんなの死を悼みたいよ。レナだって本当はこんなこと望んでなかったんだよ。鉄平を殺そうって思ったのは、そうすれば、さとこちゃんがまた学校に来て、平穏な毎日を取り戻せると思ったからだよ。内緒だよって言ったのに、圭一くん、しーちゃんに話しちゃったよね。それが、終わりの始まりだったんだと思う。いろんな間違いの、始まりの場所っていうのかな。わかるかな、圭一くん。圭一くんがしーちゃんに話しちゃったから、しーちゃんは巻き込まれた。さとこちゃんを預かっていたから、しーちゃんは死んだ。しーちゃんが死んだから、みーちゃんも死んだ。さとこちゃんは、結局助けられなくて死んだ。リカちゃんを巻き込んだから。つまり、悪い出来事には、全部ちゃんとした原因があるんだね。すまない。謝らなくていいよ。圭一くんだって、仕方なかったんだもん。ね、気にしないでいいよ。圭一くんはちっとも悪くない。これは、運命だったんだよ。生まれた時から決まっている。どうしようもない運命なの。
これはね、お社様のたたりなの。これはレナに与えられた罰なの。これはお社様のお怒りなの。レナがケイチ君に頼ったりしたからみんな死んだんだ。レナがケイチ君に甘えちゃったからお社様はケイチ君の体を使ってレナを叱っているんだよ。おいレナ、大丈夫か？どうしたんだよ急に。そんなに慌てているのかな、かな。レナは正気だよ。今度は失敗しない。レナはどんなことがあっても負けないの。さっきケイチ君が運命なんて言葉を口にしたとき、レナは気がついたの。ケイチ君なんて初めから信じちゃいけなかったんだって。そもそもの間違いは圭一君を頼りにしちゃったからだったんだって気がついたの。でももう分かっちゃったから大丈夫だよ。今度こそうまくやれる。おいレナ、うまくやるって何をやるつもりだよ。レナはね、もう負けないの。お社様でも何でも。レナの幸せを壊すものは許さない。だからレナは戦うの。亡くなったらもう一度積み上げるんだ。壊されてもレナは戦って幸せをつかみ取るの。レナ、もう帰ろう。ひとまずここを出るんだ。お前疲れてるんだよ。それだけなんだ。ただそれだけのことなんだよ。何言ってるの？レナは疲れてなんかいないよ。それに、どんなに疲れてたって、頑張らなくちゃね。レナはもう、人に頼ったりしない。負けたり、泣いたり、逃げたりしない。あんなに楽しかった毎日を、一度は手に入れたんだ。もう一度、絶対に手に入れる。どんなことをしてでも、レナは幸せになる。社様なんかに邪魔されてたまるか。レナ、もう分かった、分かったから。ケイチ君、心配いらないってば。レナは大丈夫だよ。レナは絶対に死なないし、この手でもう一度幸せをつかむまでは絶対に死なない。お社様になんか
邪魔させない。今度はレナがみんなを救い出してあげる番なんだからね。一緒に帰ろうぜ。ないんだよ。何か勘違いしちゃったのかな、かな。持っていた包丁だよ。さっきみーちゃんを刺したやつだね。それは。レナを殺そうとしてたんでしょ。レナ、ちゃんと知ってるよ。リアカーにその包丁、しっかり積んでたよね。違う。分かってないよね、圭一くん。レナはもう圭一くんは信じないって言ったんだよ。運命なんて信じない。お社様も怖くない。レナはこの手でもう一度幸せをつかむの。それが私の願いだよ。お社様から命令されただけなんだよね。レナを殺そうとしたのはお社様に操られていたからなんだよね。大丈夫、レナはちゃんと分かってるよ。圭一君は本当はそんなひどいことするような人じゃないもんね。分かってる。分かってるから大丈夫だよ。レナは圭一君をお社様から助けてあげたんだよ。その包丁でね。
でもレナはちょっぴり傷ついたんだよ。だってケイチ君、レナのことその包丁で殺そうとしてたんだもん。レナは最後までケイチ君のことを大切な友達だと思っていたのに。かわいそうなケイチ君のこと助けてあげようと思っていたのに。さよなら、ケイチ君。レナに謝ってもいいよ。ごめんなさい。ごめんなさい。ごめんなさい。ダメ。謝っても無駄だから。無駄だから。